家庭菜園ライフ。和光市で菜園をやってます下道です。今日は収量を上げるトマトの栽培方法について準備をやっていきたいと思います。いよいよトマトなどの夏野菜の栽培準備をやっていく時期となってきました。昨年の一つ反省点で言いますと、生育初期にメタボの状態になり、後半病気になったり収量が落ちたりという現象が起きました。また非常に高温の夏でしたので、乾燥なども極端になりすぎて栽培終盤には少し難しい状態でした。今回は収量を安定的にしていくために土作りに少し工夫をしていきたいと思います。今回は実験も兼ねて皆さんにトマトの生育を今後見ていただきたいと思います。最後に質問にもお答えしていきますので、ぜひご覧ください。では行ってみましょう。では今回は実験をしながらやっていきたいと思いますが、トマトの収量を上げるには初期生育で茎などをあまり太らせないで背丈を伸ばして、後半窒素やリン酸が効くような状態を作っていきたいと思います。トマトは肥料を吸収する能力が非常に高く、窒素分を多く入れてしまうと根が初期生育の段階で窒素分を多く吸収しますので、つるぼけ、いわゆるメタボ状態になってきます。メタボなトマトは花が咲かずに実がつきづらくなったり、病気に感染しやすくなってきます。ですので初期生育が非常に大事です。ということで今回は土作りをしながら皆さんにも経過が分かるように栽培に挑戦してみたいと思います。今回の実験としては全て溝施肥でやっていきたいと思います。ただし一畝だけは溝施肥プラス全面施肥で肥料を多めに投入してみようと思ってます。残りの3つは肥料を全く入れない、米ぬかを溝施肥にする、牛糞と鶏糞を溝施肥にする、これで比較していきたいと思います。私の仮説では、ずっと有機栽培をしている畑ですので、牛糞や鶏糞の残費が多く残ってますので、肥料を投入しないトマト、肥料を少なめで牛糞鶏糞を投入するもの、この2つのパターンが私はうまくいくんじゃないかと想像しております。こちら側が無施肥でやっていきます。こちら側は米ぬかでやっていきます。こちら側が牛糞鶏糞を適度に入れる畝です。最後にこちら側が肥料を多めに入れた畝を作りたいと思います。こちら側には油かす等の窒素分を多く投入していきたいと思います。また溝施肥プラス全面施肥でやってみたいと思います。ということで実際に土作りをやっていきます。トマトは非常に根張りが良くて、垂直に根がどんどんと伸びていく野菜です。しっかりと深く耕していきます。きゅうりなどのウリ科野菜やナスなどとも比べても根が深く潜り込みますので、しっかりと耕していきます。溝施肥にしますので十分根が伸びるように耕しましょう。この耕しが足りませんと生育終盤に成長が止まったりします。分かりやすい例で言いますと、プランターがそのいい例です。根が伸びるスペースがなくなると生育が止まってしまいますので、それと同じような現象が起きてしまいます。以前自作した冷気を使って慣らしていきます。皆さんもこちらの冷気をぜひ自作してみてください。非常に利便性が高く、自作ですので数千円でできます。
作り方はこちらの動画を見ていただきたいと思います。それでは溝を切っていきます。溝は畝の中心を掘っていくんですが、深さ的には約20センチから深くても30センチぐらい、あまり深く溝を切りますとなかなか根が到達するのに時間がかかりますので、その辺を踏まえて溝を切ってみてください。このように掘ってみましょう。だいたいこれで25センチぐらいですね。少し肥料を多めにやる部分には株間を少し開けて肥料をやっていきたいと思います。このようにピンでマークをしております。それでは肥料を投入していきます。このように溝に牛糞を入れております。続いて油かすを入れます。この一箇所だけが油かすを入れておきます。ここは鶏糞です。ここは米ぬかです。じゃあ何も入れません。こちらにも鶏糞を入れときます。たっぷりとこの子が入れとく。これで窒素分が多い溝堆肥です。こちら側が通常の牛糞と鶏糞です。こちら側が牛糞と米ぬかです。最後は何も入れておりません。それではまず土を戻していきます。しっかりと埋めていきましょう。さらにこちらには肥料分を多くしたいので全面施肥をやっていきます。鶏糞と油かすです。窒素リン酸カリが十分に追加状態になっております。しっかりと混ぜておきましょう。畝を立てていきます。トマトの畝はそれほど高畝でなくて通常の畝で十分だと思います。ただ畝幅をだいたい60センチは欲しいですね。根がよく伸びますのでちょっと広めに取っております。冷気があると非常に楽に畝が作れます。作るのが面倒な方は概要欄に使いやすい冷気を載せておきますので、ぜひ夏野菜で使ってみてください。ということで畝ができました。ここにマルチを張って今後植え付けていきたいと思います。早ければ5月に入ったらすぐ変化が現れると思います。また状況をご報告していきますので楽しみにしておいてください。今回のトマトの準備についてポイントだけまとめていきたいと思います。一つ目は根が深く伸びるように深く耕しましょう。二つ目は畝は最低60センチの幅で作ってみてください。幅広の方が根が伸びやすくなりますのでやってみてください。3つ目は初期生育の肥料方には十分注意してみてください。今回実験しますが、肥料方は悪影響ということははっきり分かっている部分が多いので、土作りの段階でトマトにはたくさん肥料を投入しないようにしてみてください。頑張ってください。それではコメントにご返信していきます。こちらのいちごの栽培の動画にコメントをいただきました。お花屋さんでいちごの苗を購入しました。今は買ったままですが、大きな鉢に植え替えるとしたらいつ頃がいいでしょうか、というコメントをいただきました。ポットのままですと根が伸びず乾燥してしまいますので、プランターで栽培する場合には今すぐ植え替えをした方がいいと思います。少し大きめの鉢に植え替えてみてください。3月も暖かくなりますと根や葉がどんどん大きくなります。早めに植え替えましょう。頑張ってください。今日はトマトの収量を上げる土作りをご紹介しました。この動画が面白かった方はチャンネル登録といいねボタン押してください。ではまた、バイバーイ。やってみてください。